こんにちは。電子会科マイコンカーラリー班です。僕たちは令和2年11月7日に行われたマイコンカーラリー四国大会に出場し、アドバンスクラス、ベーシッククラスの両方で団体優勝しました。個人では優勝を含め7名が入賞しました。先生の熱心なご指導のおかげでいい結果を残すことができました。中学生の皆さんもニーコンに入学してマイコンカーラリーに取り組んでみませんか。入学をお待ちしています。